クタビオ、何してるの？どうしても君に会いたくて。あんなことしといてよく言うわね。マリソロ、あれを。カイナってガラクタ置いて、え？何の真似よ！この回は俺の気持ちなんだ。君を愛してる。マカレナにも言ったんでしょ？あ、マカレナとは何の関係もないんだ。嘘なんかじゃない。どうか信じてくれ。手を離して、私となんて関係ないわ。マリソル、そんなこと言わないで。とにかく俺を信じてくれ。帰って。二人の日々を思い出してほしい。二人の愛を。何よ、あなたこそどうなの。私見たわ、あなたとマカレナの裏切り行為を。違う、違う。何が二人の日々を。違うんだ。帰らないと人を呼ぶわよ。セオラマ、私このままじゃ済まさないわよ。そこまで言うんだったらやり方を変えなきゃダメだと思うな。なんで私がやり方を変えなきゃいけないの？こうなったらどこまででもつきまとってやるわ。いい、セリーナ、恋人が心変わりしたとき喧嘩すると最悪の状態になるわよ。何言ってんのよ、彼から離れちゃダメだって言ったのはあんたじゃない。確かにそう言ったわよ。でもそれは単なる浮気だった場合の話。本気で他の人を好きなら忘れた方がいいわ。金持ち女のもんだからちょっと心が動いただけに決まってるじゃないのよ。おまけに医者の妹だし、そんなお嬢さんがいつか振り向いてくれるかもって思ってんのよ、それだけ。そう。じゃあ彼女の方も本気で好きだったらどうする？それはないと思う。思い知らせたし、近づくなって警告したから。ねえセリーナ、ちょっと考えを変えてみたらどうなの？他にもいい男はいるんだからね。別の男性と付き合ってみるとかさ、オクタビオのことは少し忘れて。セオラマ、それは無理よ。オクタビオとはずっと付き合ってきたんだから、これからも一緒よ。忘れるなんてことできない。私が彼の目を覚ましてあげるの。帰って。帰らないと追い出してもらうわよ。本気じゃないんだろ。パパ、兄さん、帰って。わかった、今日は帰るよ。でもマリソル、愛してるの本当だ。こんばんは。うとうとしてたら怖い夢を見ちゃっただけなのよ。本当なの？それだけ？大したことじゃないわ。叫び声がしたからびっくりして来てみたんだよ。そうよ、お父様とお兄様を呼んでたものだから驚いたわ。何かあったと思って。うん、本当にもう大丈夫だからごめんなさい。
顔色が悪いわ。いえ、本当に大丈夫ですから。この会はどうしたの？あら、本当、何なのこれ。会に石もあるわ。どうしたの？どこから持ってきたのか話してごらん。きっとマリソルに会いに来るだろうと思ってここでずっと待ってたの。君に説明する必要はないね。これ以上かき回さないでくれ。オクタビオ、このまま離れるのは嫌。ちゃんと二人で話し合いましょうよ。ああ、話したいことならある。君のおかげでマリソルに嫌われたよ。私を責めないで、お願いだから分かってちょうだい。最悪な状態になったんだぞ。マリソルとうまくいってたのに。いえ、それは違う。うまくいってたんじゃないわ。だってあの子は婚約してて結婚するの。その話はしたくない。そうかもしれないけど、とにかく話を聞いて。このままじゃ私だって最悪よ。君とは関わりたくないんだ。そんなひどい。ねえ、私のこと悪い女だと思ってるんでしょうけど、でもあの時は気持ちが抑えられなかったのよ。あの時はあなたにキスしたくて。でもとにかくあれは本気じゃない。知らなかったのよ。知ってたらマリソルの好きな人にあんなことしないわ。まあ、あの時の話はするな。思い出したくないんだよ。オクタビオ、お願い、私を嫌いにならないで。私、あなたを幸せにする。オクタビオ、私初めてなのよ。付き合った人はいたけど、こんな気持ちは初めて。その先は聞きたくない。こんなに人を好きになったのは初めてなの。あなたが好きなの。あなたは特別なのよ。前に船でぶつかったことがあるでしょ。あの時からずっとあなたのこと好きだったの。それであの時あんなことを。何も言うことはないね。もう聞きたくない。やめてくれ。オクタビオ、そんな冷たいこと言わないで。この気持ちは本物よ。あなたを幸せにする。誰にも感じたことのない初めての気持ちなの。オクタビオ、お願い。オクタビオ、オクタビオ。ああ、このガラクタね。前に集めてた貝とか石なんだけど、もういらないの。マリソル、あなたそんなもの集めてたかしら。こういうの好きよ。知らなかったわ。だけど何も部屋中に撒き散らしておかなくたっていいんじゃないの。部屋を片付けなくちゃって思いながら打とうとしたから怖い夢見たのね。部屋を片付けようと思ってうとうとして怖い夢見たの？そんな妙な話聞いたことないね。貝のこと考えて怖い夢見るなんて。まあそういうこともあるかもしれませんけど。もういいわ。大したことじゃなかったんだし。人騒がせな夢ね。そうよ、泥棒でも入ったのかと思ったわ。本当に心配したわ。ではおいとまします。リカルドが待ってますので、そろそろ帰らないと。マリソル、リカルドはあなたを愛してるわ。心から必要としてる。じゃあ、おやすみ。失礼します。はい、おやすみなさい。先生にわかるかしら。先生と話すと気持ちが楽になるんです。私も時々そう感じるよ。煩わしいことを忘れてしまう。今日はなんだか違う人みたいですわ。飲むときは仕事のことは考えない。議会のことも忘れているし、違って当然だ。私は先生のことを、なんていうか、大きなチャンスをくださった方だし、信じてくださるし、信頼関係っていうんでしょうか。人生は不思議なもので、必要とする人が必要な時に現れるのね。ミルドレッド、私も君が現れてから不思議な気持ちがしている。ミルドレッド、ママ持ってて。もちろんそうする。最初からそうすべきだったわ。なぜ信じなかったの？その話はしたろ。気分が悪かったんだ。
だから覚えてないの？今度気分が悪かったら私を探しなさい。あなたを理解できる人、守れる人はママだけなのよ。もう分かったよ。忘れてはダメ。今日パラシオス家に行ったの。そう。マリソルなんだけど、ピリピリしてて、いつもと違ったわ。なぜなの？知らないってば。マリソルの気分まで今考えられないよ。いつまでも落ち込んでる場合じゃないのよ。もっと自覚を持ってもらわないと困るわ。結婚のことだって同じ。その先はわかるわね。どうなってるの？結婚はするよ、そのうちにね。そのうちって？わからないよ、まだ決めてないんだ。それじゃまるで答えになってないわ。いい加減にしなさい。あなた立派な大人でしょ。一人前の男でしょ。今やフェリーニ帝国の後継者なんですからね。あなたの肩にかかってるのよ。違う、後継者はママだ。何言ってるの。あなたがフェリーニグループの新しい社長になるの。これからは責任のある立場になるわけよ。無理だ。無理じゃないわ。もちろんママが助けてあげる。無理なんて言わせない。やるしかないの、リカルト。あなたが社長よ。どうぞ先生。あら、どうぞ。こういう時はおかけになってくださいって言うべきですね。ミルドレッド、そのままで気をつかなくてもいいんだからな。でも君を送ってきたのは男としてのマナーだと思ってるから。そうですけど、どうしましょう。こんなに散らかってて。説明させてくれ。店を出てからほとんど話もしないでここへ来た。理由は一つだ。私どうしたらいいのか。全部私の責任だよ。来たのは間違いだ。こういう状況になったのは全て私のせいだ。君が純粋な女性だというのを忘れていた。もうこの話はやめにしましょう。忘れますから。穴があったら入りたいぐらいの気分だ。魔が差した。こんなことをしたのは初めてなんだが。そんなことは分かってますから。先生には大事な家庭があって、それに素敵な奥様がいて、その奥様を愛してらっしゃる。ミルドレッド、お願いだ。今夜のことで君の信頼を失いたくないんだ。君には本当に感謝している。本当に。いつも私に理解を示してくれているしね。もしこれが他の人だったら疑ったかもしれません。その人を信じられなくなったかも。でも先生はそんな方じゃない。君は本当に聡明な女性だ。先生、こうしましょう。このことは忘れて今まで通りに。まあそうだな。本当にすまなかったね。そろそろ帰るよ。ゆっくり休んでくれ。じゃあ明日事務所で。はい、明日事務所で。君には感謝してるよ。やったねえ、どうかしたの？今話す気分じゃない。ふんふん。先生の妹さんが原因ってとこ？やめろよ。確かに彼女が好きだ。でも注意した方がいいよ。女は魔物っていうし。お前なんか女に惚れたこともないくせに。はっ、お会いに行く様。僕だって恋の一つや二つ。へえ。ああ、恋の一つや二つ、いいね。話してみろよ。うん、アドバイスしてやるから。うん、わかった。名前はパトリシア。パトリシア、どこの女だ？女優のパトリシア・フェリーニだけど人妻だ。
パブロ、気をつけろよ。いいな。お前まさかもう。何言ってんだよ。思ってるだけでいいんだ。母さんも病気だし、それどころじゃ。そうだよな、母さんが心配だ。最近いろんなことが起こったからな。母さんは療養中、俺は失業中、貯金もないから治療費にも困ってる。そう、薬代だって必要だし。ああ、そういえばテレビ局の人に早めにギャラを払ってもらえるか聞いたんだ。数日中には払ってくれる。それは助かるな。本当に助かる。俺も早く仕事を探さなくちゃ。兄さんに頑張ってもらわないと。働ける家族が僕一人じゃ無理だよ。ベレンもいないし。ああ、ベレンは母さんのこと知ってるかな。知らないだろ。連絡もないし。ああ、どうしたらいいんだろう。ベレンを探したいとは思うけど、何も手がかりがない。もしベレンが戻ったら、母さんにとって一番の薬になる。そう、一番の薬だ。それじゃあ、いよいよ退院？ええ、だといいんだけど。明日の診察次第なのよ。いいわね、私はまだまだだわ。もう診察なんかしないで、明日の朝になったらさっさと着替えて病院から抜け出しちゃいたい気分よ。その通りよね。マリソル、ずいぶん顔色が悪いわ。オクタビオのことがあんまりショックすぎて。あんなことで思い詰めちゃダメ。どうしたらいいの？忘れるのよ。あの男はトラブルの元なんだから。彼のことパパには言わないでね。実を言うとね。約束したじゃない。ママに話したのは女同士分かってもらえると思ったから。そうよね、ごめんなさい。あなたがずっと塞ぎ込んでいたからママは心配で。それでね、パパに相談に乗ってもらいたくて、つい話してしまったの。二度と話さないから、今度こそ約束よ。もういいのよ。分かった。信じて。さっきオクタビオが来たの。どこから？窓から入ってきたの。そんなことまでしたの？私と話がしたかったそうよ。それでカイや石を。ああ、さっきのはそれなのね。だけど窓から忍び込んでくるなんて。集めてたって言ったのはどうしていいかわからなかったから。オクタビオのことが忘れられない。心が痛いの。以前だったら心が痛いなんて気持ちは分からなかったけど、今は分かる。心が裂けそう。マリソル、ママにできることって何かあるかしら。その痛みを代わってあげられたらいいのに。ママ、マリソル、早くその痛みから立ち直ってちょうだいね。あなたにはこの家があるし、家族がいるし、お仕事もある。そうよ、依頼されたお仕事に集中してみるっていうのはどうかしらね。そうすれば気分だって変わるし、新しいスタートになるんじゃないの。この痛みは何をしても消えない。でもママの言う通りよね。気分を変えないと。違うことをして忘れないと。よく寝てる。それにしてもかわいそうよね。あんな目に遭わされたんだもの。でも必ず良くなるわ。今日は自分で起きて歩いたのよ。そう、あと嫌なことを早く忘れることね。この病室で終わりよね。コーヒー飲もう。
防室の患者だが手術後の経過がいいんだよ。これでも安心だ。それは良かったですね。ああ本当に。ここから抜け出さなきゃ。今すぐに。お帰りなさい、あなた。待ってたのよ。もう怒ってないわよね。ああ、先に寝ててもいいのに。眠れると思うの？あなたと喧嘩して仲直りしてないのに。ご機嫌はどう？治ったよ、怒ってない。うん、今まで女性と一緒にいたんじゃないの？アルタグラシアやめてくれよ。帰りにちょっと飲みに行っただけだ。それだけだ。その場に女性もいたんじゃない？そうでしょう。何が言いたいんだ？ビクトール、違うの。私たち口喧嘩したわよね。そのことはもう忘れることにしたいんだけど、ちゃんと仲直りしたいのよ。ああ、いいよ。そうしよう。ずっと仲良く暮らしてきたのに、喧嘩して怒鳴り合ったり言い合いをしたり、そんなの嫌だわ。私もそれは望まない。約束しただろ。覚えてるよ。よかった、安心した。これで罪の意識を感じなくて済むわ。罪の意識なんて大げさな。あなたは感じていないってこと？何度も来てみたけど留守だったね。だって政府機関に勤めてるんだもの、仕方がないでしょ。でも今日は助かったわ。もう一つ鍵をつけたいと思ってたから。なあ、これで防犯は完璧だ。そうね、もし何かあってからじゃ遅いものね。OK、任務終了。じゃあ子もありがとう。あなたがいてくれて助かったわ。だろ、何でも頼ってくれていいからね。何でも。え？じゃあ大丈夫よね。大丈夫。何が？もちろん鍵のことよ。あ、大丈夫だ。君がドアを開けない限り、誰も入れないよ。あ、これで安心できるわね。変な人は入ってこれないもん。もう遅いし、そろそろ寝なくちゃ。ありがとね。いや、そんなこといいよ。なあ、じゃあまたね。近いうちに電話でもしてよ。必ずかけるから。ちゃおちゃお。じゃあこもってばほんとキュートね。ナイーブだし役には立つし。もう一体誰？ベレン。どうして私は罪の意識なんか。それはそうよ、女性と一緒にいたんでしょ。議会の仲間と飲みに行ったんだよ。ビクトールったら、冗談でからかってるのがわからないの？本気にしちゃって。起きて待ってたのには理由があるのよ。マリソルが明日から仕事をするって、すごくいいことでしょ。あの子結婚式が延期になったから落ち込んでたものね。よかった、ちゃんと生活を充実させた方がいい。前向きになって心にあるモヤモヤを全て追い出さないと。特にあの男のこと、オクタビオ、仕事に打ち込むのが一番だな。悩む前の自分に戻ることだよ。それからリカルドと結婚した方がいい。あの時計がないと困るんだってば。
ないのよ。何度もそう言ったでしょ。俺のために持っててくれるって言っただろ。私はあんたの貴重品係じゃないのよ。お金がないし、しょうがなかったの。ちくしょう、君を信じてたのに、パパの形見なんだ。ママに殺されちゃうよ。なぜこんなひどいことするんだよ。仕方ないでしょ。あんな時計でも役に立ったのよ。感謝してほしいわね。それでもまだまだ足りないの。現金がいるのよ。わかるかしら、坊や。なあ、マンダ、俺どうしたらいいんだ。うん、港でアイスクリーム屋さんを始めたらどう。強盗しちゃうっていうのもいいわね。そしたら残りだって払えるじゃない。いいか、これが最後だ。あの時計今どこにあるんだ。知らないわよ、言ったでしょ。とにかく時計のおかげで3分の1は払えたんだから、あとは稼いで、それで残りを払ってよね。いいわね、ちゃんと寝てるのよ。治ってないんだから。なのに病院抜け出すなんて。病院には痛くなかったのよ。怖かったの。怖い？またあいつらが来る気がして。うん、そうじゃない、家族に知られてしまうのが怖かったの。何言ってんのよベレ、今一番必要なのは家族じゃない。だからパブロに話してもいい？多分ダメよ、ミルドレッド、お願い、絶対にパブロにも言わないで。約束して。私誓うわ、迷惑かけないから。動けるようになるまでいさせて。よくなったら出てく。どこ行くわけ？そうね、わからない、考えてないけど、とにかく人生を一からやり直さなくちゃ。最初から。でも今は傷を治さなくちゃ。じゃあ仕事に行くわね。帰りに薬を買ってくるから、ちゃんとベッドに寝てること、動いたりしちゃダメよ。いいわね。わかった、そうする。ミルドレッド。何？なんていうか、本当に感謝してる。世界一の親友だわ。心配なのは時間のことね。約束の期限を守るためには人手がもっといるわ。もう手配はしてあります。なのに遅れてるの？すみません、現場の方でちょっとトラブルがあったものですから遅れてしまって。もういいわ、状況はよく分かったから、遅れを取り戻すことが先決よ。そうですね。新しいスタッフの面接は私が自分でするわ。直接話してみてベストの人材を揃えたいから。お願いします。それが一番ですよ。任せてちょうだい。徹夜で働く覚悟で復帰したんだから、この仕事を完璧にこなして期限通りに立ててみせるわ。予定表です。今日はテレビ局の記者とのミーティングがあります。うん、分かった。財務委員会との会議は延期になりました。明日です。うん、今日になって延期とはな。気分でも悪いのかい？だってなんだか私申し訳なくて。そんな言い方はしないでくれ、ミルドレッド。私もすまないと思っている。あの、よく考えてみたんですが、やはり私が軽率すぎました。反省しています。そうじゃないと言っただろう。本当に私もどうかしてたんだよ。全て私が悪いんだ。でも私がそう思わせたのかも。昨夜君の部屋で話し合って結論を出したはずじゃないか。忘れることにしようって君から提案してくれたんじゃないか。私はそう思って今日来たよ。本当ですか？あ、先生がそうおっしゃってくださると気が楽になります。そうか、私も気が楽になった。本当に恥ずかしいことをしたと思う、君がそんなに気にしてるなんて。あんなことで気まずい思いはしないでくれ。私が何でしょう？ギナンド様がお見えです。
ギナンド様が見えました。ああ、こちらに通してくれ。お通ししてください。どうぞ。失礼します。おはようございます。これはいい日になりそうだな。朝から素敵な人に出会えるなんて。あなたは本当にお美しい。恐れ入ります。どうぞこちらへ。それで今日は仕事は迅速にがモットーで。できたか。できましたよ。デザインとプロジェクトです。それはすごい素晴らしい。お前のおふくろさんに銃のことを聞かれた時は焦ってどうしようかと思ったぞ。ママらしいね。まあな、もちろん分かってる。だって彼女は義理の母だから話さなかったろ。最大限努力した。だけどさ、追及が厳しいのなんの。ちょうどパトリシアが帰ってきたから違う話になったんだけど。パトリシアが気づかれたのか。大丈夫、パトリシアは銃のことは何も知らないよ。おふくろさんは自分を訪ねてきたと思ってたみたいだ。そりゃよかった。そろそろ事務所の方へ行くか。いや、行かない。おじさんにも話したけど、もうモデル事務所では働かない。どうしてだ。うん、ママがグループの社長になれって言うんだ。ベリーニグループのか。やったな、リカルド。カラカスの大出世物語だ。それじゃ女遊びはもうやめないといけないね実はそんなに嬉しくないんだよ。気がかりなことがあって。マリソルか。ベーレンの方。ベーレンの話はやめろ。済んだことだ。もう終わったんだよ。あの女は僕の金が目当てだった。それだけだ。ああ、なんだよ。駐車場で喧嘩になった男がいただろう。ああ、ホットドッグを持ってたあの男のことか。気がかりなのはそいつだ。あの男は僕の人生を邪魔しようとしてる。必ず見つけ出してマリソルから引き離す。お帰りください。お嬢様はお留守ですから。警察を呼びますよ。嘘をつくな。マリソルはどこだ。やめて。話がしたいだけだ。会えるまで俺は帰らないと。お嬢様はお留守です。旦那様に言われてるんです。あなたをこのうちに一歩も入れちゃいけないって。え、犯罪者だと思ってるのか。マリソルと話がしたい。オクタービオ、一体何なの。いないと言ってるのよ。裏切り者はこのうちには入れないわ。マリソルと話がしたいんです。いないわ。それに話すことなどないでしょ。あなたは味方かと。もちろん孫の味方よ。あなたの方が私たちの信頼を裏切ったんじゃないの。それは違います。マリソルを愛してます。俺にとって全てなんです。うん、よく言うわ。あなたなんかにマリソルはもったいないわ。おっしゃる通りなのかもしれません。でも愛してます。人生の全てをかけて愛してます。かけがえのない存在なんですよ。そんなこと言ってマリソルを傷つけたのはどこの誰なの。あれにはちょっと事情があって。信じてください。絶対に裏切ったりしてない。信じられると思う。マリソルは見てるのよ。それが真実でしょ。それに人のうちに無断で侵入してきたりして。さあ早く出てって。あなたの顔なんか見たくもない。お願いです、追い出さないでください。悪いのは自分じゃないの。マリソルに会わせてください。話がしたい。しつこいわね。留守だって言ってるでしょ。いたとしても会わせるわけにはいかないけど。さあとっとと出てってちょうだい。今どこにいるか教えてください。お願いします。世界の果てだって会いに行く。愛してるんだ。帰って、二度と来ないで。マリソルには近づかないで。あなたを歓迎する人間はここにはいないの。出てって。早く。これじゃまだ不完全ね。電気技師の人数も足りないみたいだし。スタッフのことは全てお任せしますから。ベネズエラには仕事を探してる人が多いわ。失業率が高いし。では私はまだ仕事がありますので戻ります。あとは一人で大丈夫よ。復帰できて嬉しい。頑張りましょうね。信頼してます。お父さんによろしく、ええ、じゃあまた。
メよマリソラ、あれはもう過去のことなのよ。忘れなくちゃ。考えるのは仕事と私の人生。自分の立場を考えなさい。そして将来。君のアイディアは素晴らしいものばかりだ。いかがですかな。いかがと言われてもこの手のことには疎くて。君はアイディアが豊富なんだろうね。それが企画に生きてる。これを見るとわかるよ。その地域全体を裁判所にするんですか。嘘のつもりだ。あの土地は私のものだ。残りは誰のものでもないがね。このプロジェクトを完成させるには特別なボーンが必要だ。なるほど。あの地域では悪事が横行してるんだよ。密輸に不法な搾取もある。詳しく話してくれないと分かりませんね。刑務所の話だけじゃなくて全部聞かないと。話してください。いつでも話すよ。都合がいい時に言ってくれ。じゃあ今から話していただけませんか。どうだったんです。何。彼女と食事にでも。誰と。誰と。ミルドレッドですよ、うん、彼女顔つきが違う。何を言ってるんだ。急に言い出すから何事かと思ったら冗談が過ぎるぞ。あなたもいつもと様子が違う。不倫の匂いがしますな。議員とアシスタント、それだけだ。彼女みたいな女性がそばにいるのに興味がないなんて、それこそ冗談が過ぎるってもんですよ、うん、ミルドレッドはイブよりも魅惑的でしょ、うん、なんだ。ああ、姫な、通してくれ。不倫の話はこれで終わりにしないとな。でももしイブに誘惑されてリンゴを食べた時は、秘密の部屋をご用意しますよ。地位のある人がよく利用する部屋があるんです。こんにちは。ようこそ。やあ姫な、お元気そうね。ああ、ブラックでしょうね。オリント風スペシャルブレンドです。何、今日はやけに浮かれてない。いらっしゃい、ね、リカルド。あなたは。この通りだよ。話があるって何。大切な話よ。あなたの婚約者に関する話。マルコス、どうだった。何が。野球の試合だよ。ああ、うまくいった。いい試合だったよ。うん、頑張れよ。お前は素晴らしい才能に恵まれてるんだから。うん、私はずっと前から気づいてたんだ。よく言うよ、めったに来ないのに。まあな。なあマルコス、この辺のことには詳しいだろう。何か変わったことはないか。ねえ、どうしたのおじさん。この町がどんなところか知ってるだろう。ああ。盗みがあったって殺しがあったって何も知らない、うん、知らない方がいいんだ。巻き込まれるだけだってば。私だってそんなことは百も承知の上だよマルコス君。でもこれが仕事だ。殺人があったら引き込みをするだろう。お前ならこの近所で絶対に何か聞いたことがあるはずだ。噂とかどうだ。何も知らない。知らないだと。知らない。俺行くぞ。好きだらけ。やめてやめて。やめないね。左右のパンチ、マルコスの負け。やめて。さあ話す気になったか。大切な話って何さ。何してんのよ。邪魔しないでちょうだい。ただお手伝いしようと思って。お前はクビだな。なぜです。うん、私は彼と話があるの。席を外してくれないかしら。はい、わかりました。早く行って。話してくれ。マリソルのことだって。これを聞いたらきっと驚くと思うけど。早くはっきり言えよ。どうした。マリソル、他の男とデートしてる。何、他の男と。うん、間違いないわ。相手も知ってるの。